イエス。さあということでこちら第5地区目、まあそれすなわち日本国内の予選最終地区ということでやってきましたは福岡大会。今日はだいたい約40弱のエントリーチームということなんですけども、まあ5地区の予選をやってきたんですが、ファイナリストにならなかった、まあ、あんなチームやこんなチーム、そうここラスト5地区目にかけてきたチーム、エントリーが非常に増えてきていて、まあレベルも高くなってます。果たしてどんなものになるのか分かりません。ファイナリストはどのチームが選ばれるのか、レッツチェックイット。難しいと思うんですよね、勝つためのやっぱりものを作らなきゃいけない中で、そのダンスの本質を出すのは、うん、でもそこもちらっと見せてくれると、みんな多分すごい練習してきてると思うんで、その今日のこの舞台を凌ができるようなチームワークがあれば、すごい人の心を打つと思うので、最終決戦となるこの福岡大会、長きにわたり世界レベルのダンサーを多く輩出してきたこの土地が最終決戦の場となります。それではただいまよりジャパンダンスライトボリューム19福岡大会を開演いたします。しました。手応えは毎回あるんですけど、うん、なので分かんないです。今日ラストなんで、もう行けみたいな。お客さんはね、すごくあったかくて。分かんないですよ。本当みんないいんで。踊り終わった瞬間ももう歓喜が待って、仲良くなって、この不思議な感じをここでしか味わえないなって思いました。それだけもう本当に魅力がある空間ですよね。地元福岡九州地区のみならずですね、さまざまな地区からエントリーがありました。そしてその結果、予選最終地区にて素晴らしくレベルの高い大会となりました。でジャッジの5名の皆さん、非常に頭を悩ませた結果、ファイナリスト4チームということでお集まりでございました。ジャパンダンスレートボリューム19福岡予選大会予選通過1チーム目はヒップホップミドルフィルター一番大変だったのは多分彼だと思う。スペトラ組んで寄った時に結果出てるのに自分入って出なかったらどうしようって多分人一番思ってたはずだと思う。しかも練習場所離れてるでしょ。ちなみに今在住は札幌です。そうなんです。でもってこちらは大阪ですっていうことなんですよ。その通りです。プレッシャーも半端なかったですし、僕ミドルフィルターっていうのはないんで、やっぱそのニュアンスから合わせるところから始めなきゃいけない、うん、動きだけじゃなくてリズムの感じ方、うんうん、毎日レッスンも通ってやったんで、でも本当ホッとしてそれだけです。今はジャパンファイナリストという称号を欲しがるチームがたくさんいる中でもう手にしました。みんなそうなんですけど、やっぱヒップホップ大好き で、まあ、ミドルスクールとかニュージャックって呼ばれるのがやっぱりもうかっこよくて仕方がなくて、うん、やっぱずっと追っかけてきたし、自分の大事なバックボーンなんで、それをやっぱジャパンっていうステージでドカンってぶつけて、もっといろんな人にかっこいいって、ね、思ってもらいたいし、自分らももっともっと頑張りたいんで、思いっきりいきますよ。さあでは続いて参りましょう。ファイナリスト2チーム目は4人プラスとプラスバトル。
ど大阪終わった時に、うん、諦めモードで。でも評価は高かったじゃん。そうなんですけど、でも高くても通らないっていうのがなんか、うん、まあまあそうだな、そういうチームいっぱいいるもんね、うん、確かに。でも諦める意味がないなと思って、うん、トラストマットレスに関してはそういう部分だもう自分たちを貫くだけっていう感じで、うん、ネタに自信はあったんで、うんうんうん、これが悪いものだとはとても思えない。ハウスってやっぱり2分半っていうのがものすごく難しいんで、うん、そうよね。それ考えるとやっぱり2分半ではまだまだトラストプラスマットネスの、まあ、序盤しか見せてもらってないって言っていいのかな。2分半よりやっぱ5分の方が絶対自信あるんですよ、うん、お、うん、いいね。そうなんでもう絶対その、ね、名古屋と、うん、大阪で見てくれた、うん、ジャッジの人にも、うん、5分だとこいつらこんな違うんだっていうのを、あ、いいこと言う、見せたいです。そうしよう、うん、楽しみにしてます。はい、はい、とりあえずおめでとうございます。ありがとうございます。まったねー、おめでとう。 JD リボリューム19福岡大会ファイナリスト3チーム目は3人 AMM バンクの中でこの1週間戦ってきたんですけど、うん、本番だけすごい楽しく踊れたのですごい良かったです。なるほど。なんかもう一瞬やったんでもうそれぐらい楽しく踊れて良かったなと思います。会場の雰囲気とか気になるの？あんまり前のチームもすごい湧いてたと思って、うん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 、私たちの時はどうなるんやろうっていうそのドキドキが、うん、去年ね1回ファイナルって地を経験してるっていうアドバンテージがあるんで、今度は経験や思い出作りじゃなくて今度はどんどん狙いに行く、また攻める AMA のバンクを見せてもらいたいんですけど、3人でしか出せない色をあのでっかいジャパンのステージで出せたらいいなと思います、うんうん、去年出せなかった分を出せるように、うんうん、毎日全力で練習して優勝できるように頑張ります。なるほど、おめでとうございます。ありがとうございます。参りましょう。本日行われましたジャパンダンスレッドボリューム19福岡大会ラスト1枠4チーム目のファイナリストはボンバーボージョイント。月の目一言いいですか、はい、やばすぎるマジでこの4人で絶対ジャパンに行って熊本の歴史を覆したいというか、うん、そういう思いでやっぱみんなに話したらよしやろうと言ってくれたので、うん、だからもう俺のわがままに付き合ってくれて本当仲間に感謝ですね。マシさんも言ってましたけどかなり本当にもう歴史っていう部分で言うと大きな一歩を今の段階で踏めるんじゃないかなっていう、みんなに伝える振りとかを、うん、それが伝わったかとか、うん、そういう自分の中で葛藤がめちゃくちゃあって、うん、これでよかったんかって、うん、でもそれが最後にマッセンさんのあの一言で、うん、もう本当に感無量で、うんうん、自分というかを信じてやっていこうっていう気になりました、うん、本当にこれからの自信につながります。素晴らしい大会だったと思います。本当にあの五軸今年やってるとお客さんの盛り上がりも最高でしたし、あの正直今日レベル一番高かったと思います、うん、全予選の中で、うん、はい、本当これもみんなのおかげなんで、うん、もう一度拍手、はい、お願いします。お願いします。それでは今一度発表いたしましょう。本日2012年7月1日行われました JDD ボリューム19福岡大会から選ばれたのはこの4チームのファイナリスト、おめでとう。